はい、こんにちはニャです。ってことで、クリスマスのイベント詳細出ましたので、それぞれ見ていこうと思います。まあ、全キャラっていうのを見たいんですけど、全キャラね、マジで多いので、私がね、独断と偏見で見るやつ選びながら見ていこうと思います。はい。で、新キャラとね、既存キャラいるんですけど、新キャラの方はですね、一回動画にしてるので後回しにして、まずはですね、能力調整既存強化ですね。の方を見ていこうと思います。実装は12月7日ですね。今日から実装らしいですけど、ガチャ自体は11日の月曜日から開始みたいです。はい。ってことで、まずはサレーネですね。あ、そうですね。あと、高評価よろしくお願いしますね。ぜひとも押してください。よろしくお願いいたします。はい。ということで、見ていきましょう。サレーネでございます。はい。サレーネは、覚醒変わらず冬とか持っていると。で、スキブ4つ、暖房2つに冬、超つなげですね。超つなげ2つにできますよ。で、捨てがちょっと上がったみたいですね。で、リーダースキルが変わりました。闇じゃない、火、6個以上繋げた消すと半減、14枚、固定500万ダメージ、全パラ2倍です。2倍半減だったんだね。2倍半減なんだね。なってないわ。はい、2倍半減は元からです。倍率が14倍になりましたよってことですね。リーダースキルもすごいビビたる強化ですね。不思議です。はい。ってキャラクターでございましたと。まあ、サレーネはね、まあ、動画にしたんですけど、新しい形態が強いからね。まあ、こっちの形態といえば新しい形態かな。はい。さあ。続いて、鉱座でございます。鉱座こちら、暖房武器に封印2つに列3つ 50% 以上。で、6回除火並2ターンヘイストですね。これは、あ、列が圧縮されて 50% 以上がついたんですね。まあ、この武器たまに使えますからね。全然ありなんじゃないでしょうか。はい。火花火かつ暖房武器で封印があったりするのはね、結構強みの武器ですね。はい。まあね、やっぱでもですね、はい。サレーネはね、新形態がとにかく強いので、まあ、あれかなというふうに思いますね。はい。そして、サレーネのスノードームですね。スキブ封印に自動回復4つ持ちに3ターンヘイストですね。あ、強いですね。スキブ封印で自動回復4つになって、しかも、単体ヘストになったんですね。はい。枝豆も持ってます。って感じです。はい。いいんじゃないでしょうか。はい。サレーネスノードームでした。懐かしいな。サレーネのスノードーム、スノードームとかが出たのって確か、多次元の越境チャレンジの時ですよね。確かね。はい。懐かしいですね。はい。まあ今はこんな感じになってますよってことです。ちょっとサレーネだけ強すぎるので、一応新形態の方を見ておきましょうか。はい。まあ、後回しにするって言ったんですけど、これだけ本当に強いので見ておこうかなと思いました。はい、こちらでございます。はい、まあ、簡単に言うとですね、リーダースキル、バインド付与するリーダースキルで、シワドラリーダーでございますよ。そしてスキルがですね、こちら20ターンで2ターン無効貫通でスキルが進化する、まあ、無効貫通スキルですね。まあ、ジョナサンだかと同じような無効貫通スキルです。で、蝶つなげ2個持ってるね、火力持ちですね。はい。で、進化後のスキルこちらでございます。はい、4ターンのスキルで無効貫通と6回以上上段を火に変化ですね。はい、まあ、スキル2ターンプラス1ターンで3ターン分の無効貫通スキルが打てます。ボスのね、最後、超根性2ターン分で、まあ、2ターン無効貫通の表のスキル使ってもいいですし、まあ、道中で、ね、無効貫通スキル使って、ボスでさらにもう1回打てるなんてことでね、まあ、とりあえずですね、3ターン分無効貫通あるっていうのが、しかも分かれてですね、無効貫通3ターン分あるっていうのが強み。そして、リーダースキルですね、さっきも言いましたけど、バインド付与ができるので、まあ、シワドラのバインドね、ないですけど、バインド武器つけなくてよくなるっていうのが、もうめちゃくちゃに強いですよ。しかも交換できますよ、これですね。はい。交換できるのも強みとなっております。サレーネはもうとにかくね、新形態が強いですね。新形態に1体も持ってないんだったら、サレーネ、1体は持っといていいかなと思います。はい。とりあえず、サレーネ、これが本当に強いです。はい。ということで、まあ、サレーネの話、さておき。続いて、セリカです。来たね、セリカ。闇セリカですよ。はい、こちら、バインドスキブ4つ封印に、列3つ、無効貫通樹脂2つ、枝豆。2ターンのスキルで6回除火を2個生成、1ターンの間、ジムの火力4倍、回復力、操作時間 1.5 倍ですね。はい。まあ、シバドラリーダーです。一応、火6個で半減4個も加算、HP 2.2 倍、24倍。うん。シバドラリーダーですけど、まあ、わざわざ使うことはないかなというキャラクターでございます。はい。まあ、セリカは闇セリカの形態ですね。楽器になりますね。あれ？いないぞ。はい。まずは武器です。はい。スキブ、L 字、無効貫通に自動回復、バインド回復ですね。4つ。神キラー、3ターン遅延、2ターンダブル吸収です。この武器もね、なんだかんだ使ってないですよね。はい。あんま使ってない武器でございます。はい。そしてもう一個の武器。これは結構使った覚えがありますね。はい。バインド、列3つ、チーム HP2 つ、チーム回復に回復キラー。6解除して火を2個生成。1ターンの間、自分の火力が4倍。回復力と操作時間が 1.5 倍でございます。はい。まあ、うん、で、まあ今見るとそんな強くないですね。はい。バインド、チーム HP2 つ持ち武器でございます。今はいっぱいありますからね。バインド、チーム HP2 つがね。はい。あ、闇セリカいました。はい。強化入ってますね。これがでかいんじゃないですか？はい。バインド、スキブ4つ、封印2個、お邪魔完全耐性、毒完全耐性に無効貫通2つ、10C ですね。耐性2個持ちだ。え？
あ、ポドハラでした。はい。で、無効貫通2つ受し、5ターンのスキルで5ターンの間、自動回復、HP40% 回復ですね。さすがに倍率上がんなかったね。40% 回復のまま、76万面か。リーダースキルがですね、闇を9個つなげてゲスト、激減26倍、4コマか3個定値ダメージです。まあ、でもサブで使いましたからね。使ってますからね。何が変わったのこれ。覚醒。スキブ封印同じ。あ、無効貫通プラスになっただけだね。小学生も変わってないね。ああ、10C プラスがついてますね、超覚醒に。まあ、10C3 つ、無効貫通2つの火力になりましたよぐらいですね。はい。まあ、闇ラジオとかのパーティーだったら、まあ、ちょっと火力上がって嬉しいかなというところかな。まあ、無効貫通パーティー最近だとでもセリカ、闇ラジオだけじゃないですからね。はい。まあ、いいかもしれないですけど、他のパーティーですね。あの、別になんかスキルが増えたりとか、スキルが変わったりとかはない。まあ、捨てが変わったぐらいか。って感じでございます。まあ、まあ、強いのでね、そこまで大きな評価、変化はできなかったんでしょう。はい。闇セリカでした。まあ、強化入ってよかったですね。はい。続いて、アセリカ、闇のスノードームです。闇属性追加封印2つ、列3つ、無効貫通、同じスキルですと。はい。続いて、カーリーですね。カーリーとかはさ、結構飛ばしていいと思うんだよね。飛ばしますね。はい。まあ、今回ちょっとね、あの、主者選択してみていこうと思います。多いんでね。あんま見たい方も多くないと思うんで。あ、グレモリーも見たい携帯だけ見ますね。はい。グレモリー強いのは、この辺の携帯ですね。はい。まあ、こっちから見ていきましょうか。向こう貫通4つ、超つなげ。な、6ターンのスキルで6解除して、火、回復を6個ずつ作る。で、消せない場合の覚醒向こう回復ですね。うん。まあ、うん、って感じ。別に、見る価値なかったかな。はい、すいません。はい、続いてこっちです。こっちのグレモリーです。これ、転生かな？あ、すごいイラストが似てるんだよね、確かね。回復エルジ持っています。あ、スケブ9ですね。に、お邪魔完全耐性に、帯耐性。で、6ターンのスキルで、6解除して、火と回復を6個ずつ生成。消せない場合の覚醒目を全回復します。これですね。はい、スケブ6、9個になきますし、お邪魔毒、あ、お邪魔帯持ってますし、消せない場合の覚醒目を回復できますよ、ということで。はい、結構使えるキャラクターでございますね。たまに入れてますね、私もパーティーに。はい、消せない場合の覚醒無効回復枠でございます。はい。あとは、まあ、スノードーム、雲、チーム回復3つに自動回復、バインド回復4つに 7C、消せないバインド覚醒無効回復です。はい。あ、グレモリーね、これもう一個似てる携帯ですね。見分けるのはもう副属性があるかないかでしか見分けられませんね。はい。こちら、超覚醒、やっぱり回復エルジあるんで、スキブ9個にできて、封印に、お邪魔完全体で指 10C2 つ、たこ焼き2つ、6ターンのスキルで非回復を6個ずつ生成、消せない場合の覚醒目を回復します、ということです。はい。さあ、ということで、まあ、どっちも、あれですね、同じですね。実はね、これね、イラストほぼ一緒。同じなんかな、イラスト。HP グルと違うんですよね。HP が、確かどっちかが1000高いです。はい。って感じになってました。はい、続いてです。ヨグソトース。ヨグは、まあ一応見とく。一応。まあスキル変わってないから、まあいいか。はい。アヒーニコンボだから、シャナの相方ですね。はい。まあ、クライブの相方ですね。はい、続いてヨグソトースのスノードーム。こちら、チーム HP3 つに超つなげに追い打ちですね。超つなげ、追い打ち、猫持ち、猫ずつ持ちはいいですね。あと、チーム HP 持ってるのも偉い。消せない場合の覚醒目をと HP を全回復。で、非回復の二色陣です。はい。まあ、ランランで使えそうってやつですかね。はい。続いて、劉備です。劉備はちょっと飛ばそうかな。はい。さあ、まあ、武器だけちょっと軽く見ますか。毒完全耐性、お邪魔2つ、スキブ武器です。あ、スキブ、お邪魔完全耐性武器なんだね。あと、スキブ、毒完全耐性武器なんだね。そして、お邪魔2個持ってる。偉いですね。はい。ウリエルです。ウリエル、ちょっと強化見ますか。はい。こちら、超つなげ持っていて、全パル強化も持ってますと。で、列が6個、7C が6個、無効貫通が2つ、スキブが4つ。2ターンのスキルで1ターンの間落ち込んだしになって6解除して再下段を火に変化ですね。6解除つきましたね、そうですね。はい。さあ、で、2体ループとなっております。懐かしいですね。ウリュールはね、昔4体ループだったんですよね。はい。なんだけども、2体ループになってますから。はい。で、火6個以上つなげた消すと半減12倍、3項目加算、全パラ 2.2 倍です。まあ、実質 HP 4.4 倍のキャラクターですよという感じになっております。私はね、ウリエルでランク上げしてね、ランク1100いったんで思い出深いですが、はい。まあ、思い出ない人からするとそんなことないですよね。はい。まあ、うん、って感じです。ウリエルのスノードーム、こちら列6個、封印2個、同じスキルです。はい。さあ、続いて、カコートンですね。カコートンね、強いんだよね。シバドラリーダーでもあるし、武器も強いです。見ましょう。全パラ強化に超つなげに 10C 持ってますね。で、10C3 つにもできまして、LG2 つに毒完全耐性と暗闇完全耐性持っていて、3ターンのスキルで闇消せなくして、無効貫通の自分の攻撃力2倍ですね。はい。3ターンで消せない回復と無効貫通スキルが打てます。まあ、シバドラ編成では十分な性能してますね。で、リーダースキルが火6個以上つなげて消すとダメージを激減。1000万ダメージ24倍、回復力3倍です。はい、十分シバドラリーダーとして強いんじゃないでしょうか。闇消せないシバドラリーダーとしては完全関係ないですからね。はい。
いいですね、加工トン。そして、加工トンは武器が強いですね、こちら。お邪魔感全体性、チーム HP、チーム回復に7シーン。12ターンのスキルで6解除して、盤面を火、光、回復に変化。2ターンの間、属性吸収目を取る無効貫通スキル、打てますよ、ということでございます。強いね。はい。耐性持ってて、チーム HP、チーム回復持ってくれて、しかも、なしでね、火力も持ってくれてます。だいぶ強いね、覚醒ね。で、しかも2ターン属性吸収も効果発スキルを持っておりますよってことで強いですね。はい。ということで続いてこちら、スノードーム、スキブ帯に、泥強にチーム回復に T 字です。で、無効貫通、自分の火力2倍、闇ドロップがけてなくなるということですね。はい。こっちの武器よりはさっきの武器の方が使うかな。はい。続いてソニアです。あ、ソニアね、これ一応まずスキルですよね。一番強いのはね。はい。金、火の同時、二色陣ですね。6階上二色陣と二ターンヘイストですね。で、二色陣二ターンヘイストなんで、ループが可能です。はい。っていうか強みですね。ランダムで使いますよってやつです。はい。スノードーム武器同じくですね。火、木のたこ焼き、二ターンヘイスト、二色陣、六階上陣武器です。はい。ランダムで使いますよ武器です。はい。ということで、火属性終わりまして、火属性ですね。はい。ロミア、早速ちょっと飛ばそうかな、ロミア。はい。まあ、武器が強いんですよね。武器だけ見ましょうかね。バインダー。ロミア本体もちょっと見ましょう。はい。ロミアこちら本体ですね。6ターンのスキルで6解除して、4色陣、血内ドロップを全回復、8ターンの間、ドロップが落ちやすくなる。はい。なんで読んだんですかね。はい。すいませんでした。なんかちょっと私の勘違いでした。強かった気したんですけどね。気のせいだったのかな。はい。気のせいだったみたいですね。なんか強かった気するんだけどな。はい、武器でございます。バインドスキブ、泥強2個ずつに、攻撃キラー。6解除して4色陣、消せないドロップを全回復、8ターンの間、木ドロップが少し落ちやすくなりますよと。まあ、バインドスキブ、泥強武器ですね。あと、季節武器はですね、捨てが高いんですよ。はい。なので、まあ、そういう意味で使ったりもしますね。はい。さあ、続いて、スカーレットですね。スカーレットも、まあ、武器だけでいいでしょう。封印、L 字2つ、チーム回復にチーム HP2 つ、削ない。覚醒無効とはバインドを回復ですね。はい。ツイン。はい。読めません。え？これ、え？これって、え？ん、え？クリスマスなの？クリス、セリ、え？まあ、いっか。はい。読めないんですけど、はい。彼でございます。はい。彼女かな。まず、キラー3つ持ちね。バランスキラー、攻撃キラー、神キラー武器でございます。はい。キラー三つ持ち武器にバインドとあと騎兵を持ってますね。はい。え、これ増えすぎんだよね、ただの。なんでここに入ってんだろう。はい。で、セリカです。セリカスキブと暗闇完全耐性があって、7C が6個持ちに L 字2つに神キラー、2ターンのスキルで、まあ、木作りますよってことですね。まあ、昔ノーチラスのパーティーのサブで入ってましたけど、今本体で使うことはないですね。やっぱ武器ですね。キラー三つ持ちが強くなってところです。はい。そして色違いのセリカですね。なんでここにあんのかマジで理解不能なんですけど、超覚醒がスキブにお邪魔完全耐性に十字ですね。はい。で、4ターンのスキルでダメージ吸収無効と、まあ、ランダムドロップリフレッシュと回復力と操作時間 1.5 倍持っております。はい。まあ、光パーティーで使われてたこともありましたね。どっかで見た気がしますね。何のパーティーかな、ラフィーラかな。はい。どっかで見ましたけどね。はい。まあ、先は使われてないですね。はい。武器です。あ、武器は使います。こちら、チーム HP2、3つ、雲、十字に、4ターンのスキルでダメージ吸収、ドロップリフレッシュですね。この武器はたまに使います。はい。チーム HP3 つ、雲、十字、いいですね。はい。覚醒採用、全然ありえそうかなと思います。続いて、オシリスです。はい。あ、戻りましたね、クリスマスキャラに。何だったんだろう。小学生が 7C、雲、帯に、スキブに全パラ強化ですね。はい。まあ、特に、ないかな。はい。筋肉コンボキャラです。なんでもないですね。はい。武器です。雲、暗闇完全耐性、泥強4つ 7C。耐性2個持ちで泥強あって。まあ、悪くない武器ですね。はい。続いて、ポロネです。来た、ポロネ。ポロネちゃんは？はい。覚醒も変わってますね。はい。覚醒が泥強4つに5色強化4つ、火力高。に封印に指にスキルチャージにガードブレ。火力高。8ターンのスキルで2ターンの間、ダブル吸収、消せない場合の、消せない覚醒無効回復ですね。はい、スキルチャージ持ってるんで、4ターンで2ターンダブル吸収と消せない覚醒無効できます。単色で強いですよね。はい。まあ、とにかく単色で強いポロネでございます。まあ、最近5色消すパーティーがないんですけどね。はい。あ、まあ、でも新しくクリスマスの新キャラに5色消すキャラがいましたね。そこでサブで使えるかもね。はい。って感じです。ポロネです。まあ、相変わらずスキルはぶっ壊れてますね。変わってないですけどね。はい。あとは、ま、火力が上がってます、だいぶ。はい。続いて、ポロネのスノードーム。これよく使うね。スキブチーム回復3つ、帯、十字ですね。まあ、とにかく回復力盛りたい時に使える。で、帯と十字持ってますね。3段ダブル吸収。3段の間、回復力と貴族性のエンハンス2倍です。強いですね。はい。続いて、メノアです。あ、メノアも強化入ってますね。まず変身前にスキブが1個増えましたよ、と。
で、変身後がこちらです。覚醒とリーダースキルと財産属性がついたりしてますね。はい、まず覚醒なんですけど、受信4つ、無効貫通2つ。ブラックバードと同じくらいの覚醒してますね。同じくらいって同じですね。2列が6個。に副属性とプラスして第3属性つきました。で、パラメータも上がりました。リーダースキルは木6個つなげてゲストダメージを半減12倍、4項目加算全パラ 2.4 倍です。なるほどね。実質 HP 4.8 倍になったんですね。これだいぶ高いです。やっぱりまあでもメノワとノーチラスの組み合わせで使うことになりそうですね。はい。いや、またメノワノーチラス使いたいな。はい。また使いたいですね。また動画にすると思います。はい。まあ、強いんじゃないでしょうか。はい。で、続いてこちら、メノワのスノードームですね。こちら、封印に、雲に、列3つに、無効貫通に、チーム HP。11ターンのスキルで3ターンチェーン6回以上、上段機に下段を回復に変化させますよ、ということです。はい。それでパティですね。はい。パティはこれね、回復ドロキを8個持ちに、たこ焼き2つに受信4つ、1ターンのスキルで6解除して、回復を3個作りますよということです。うん。まあ、普通ですかね。はい、続いてです。続いてですが、光属性です。多そうだな、光属性。あ、玉ドロか！いたね！はい。覚醒とリーダースキル変わっております。まあ、リーダースキルどうでもいいんで、覚醒だけ見ましょうか。はい、覚醒が、スキブが超覚醒にあるので、スキブ9になりますね。で、クライム完全体制に、7シーン2つに指2秒。で、7ターンのスキルで消しない場合の覚醒も高回復と1ターンヘイズと持っております。はい、強いですね。はい、まあ、最近でも使われてましたね。あの、シャナの7ターン1ターンヘイズとで、シャナ1体でループする編成ありましたよね。あれで玉ドラ使った覚えありますね。全然現役です。はい。さあ、リーダースキルはいいですね。続いて玉ドラのスノードーム、チーム HP2 つ、ドロキオ2つ、スキブ、LG2 つ、1ターンのスキルで消せない場合の覚醒も高回復します。いいですね。はい。続いて玉ドラです。はい。こっちの玉ドラあんまり見ないかも。はい。たこ焼き6個、帯、受信3つ、3ターンのスキルで、エンハースですね。あと回復力もエンハースです。さあ、エンハースループね。で、光6個作りますよということです。あんまり見ないね。光2コンボで半減12倍、固定700万ダメージ、光属性の HP と攻撃力が 2.2 倍。あ、でもこれあれですね。マーベルの相方になれるんですね。最近でもマーベルの相方は出るけど、じゃあスタメンになるかっていうと、そんなことないキャラクターが多い気がしますね。はい。うん。マーベル、まあ、一応マーベルの相方じゃあるんですね。はい。という感じでございました。うん。なるほどね。まあでも被ってるな。エンハンスループ。エンハンス枠で使えなくはないか。あ、まあそうか。エンハンスル枠で使ってもいいかもしれないですね。はい。ということで、次でございます。玉ドラのスノードーム、たこ焼き雲帯、チーム回復に2つ。に3ターンのスキルで、攻撃力と回復力が上昇の、まあ、エンハンスですね。です。はい。まあ、雲帯武器ですけど。あ、でも、チーム回復盛りたい雲帯武器欲しかったら、玉ドラのスノードームスタメン採用ありそうですね、これ。はい。全然スタメン採用ありそうです。続いて、ファスカです。出た、ファスカ。ファスカも新形態あるんですよね。これ一緒に見ちゃいましょうか。はい。こちら4ターンのスキルで、まあ、消せない覚醒無効を回復しますと。あとね、5、6番目にしますよっていう。まあ、5、6番目スキルのキャラクターですね。もう1年経ったんだね。5、6番目か、実装されてから。で、受信3つ。7、6リーダーです。光2コンボで攻撃が上昇。最大38倍。光の HP が4倍ですね。あ、やっぱこれもマーベルの相方ですね。はい。です。あー、で、武器先見ましょうか。武器こちら。光属性追加。たこ焼き2つ。7C2 つ。チーム HP2 つ。雲。2ターンのスキルで2ターン無効貫通と消せない場合の覚醒無効を回復しますよ。はい。まあ、めっちゃ、じゃあ、こだわんない限り使うことはないですね。チーム HP2 つ、雲、で光属性追加ですけど、まあ、なくても全然生きていける武器です。そして、スノードーム。こちら、指3秒に、チーム HP2 つにスキブ。4ターンのスキルで、1ターンの間、7、5、6番面か、と消せない覚醒無効を回復しますよってことです。はい。スキブ、チーム HP2 つ、指3秒武器として優秀ですね。はい。という感じになっております。そしてですね、はい。ファスカに関しては、新形態追加されておりますので、新形態見ていきましょう。こちらでございます。はい。超覚醒、スキブ、樹脂2つ、十字2つ持っています。浮遊樹脂ですね。はい。浮遊樹脂2つ持ち軽くありまして、暗闇耐性と帯耐性持ってます。20ターンのスキルで、消せない場合の覚醒無効を全回復しながら、3ターンチェーンして、スキルが進化。進化後のスキルがこちらでございます。はい。5ターンのスキルで、消せない場合の覚醒無効を全回復。6解除して、再下段を光に変化ですね。はい。まあ、光パーティーの消せない覚醒無効バインド回復枠になっておると思います。はい。あと、リーダースキルこちらですね。光の2コンボで激減26倍、4項目加算、HP1.1 倍です。強いんですよね。耐久力高いんですよ。激減だし、HP1.1 倍だし。全然マーベルの相方として使えます。
ただ、まあ、やっぱでもマーベルの相方結構多いんですよね、さっきも言ったけど。はい。なので、まあ、ファスカがどれだけ強いかどうかちょっと使ってみないとわかんないところかなと思います。ただ、まあ、でもマーベルはね、あの、全パラリーダーで、まあ、経験もあるけどね、まあ、比較的経験率が低いキャラなので、ファスカの激減が結構ありがたい可能性はあるかなと思います。あとは、まあ、消せないマインド覚醒目を回復枠ね。光属性はアマテラスドラゴンがいるので、そことの兼ね合いもありますよね。はい。というか、ちょっと今思ったのが、火薬泥鏡なくて雲帯体制あるの、すごい、酒井雄二と似てますね。シャナと酒井雄二の関係性にすごい似てる感じが今しました。はい。やっぱ火薬泥鏡欲しいんですよね。消せない場合の覚醒無効火薬枠ね。はい。って感じです。はい。ということで、ファスカでございました。続いて、イルミナです。はい。まあ、イルミナね、チーム HP3 つです。捨てが高いですよってことですね。はい。捨てが上がってるのは確かですと。76リーダーです。まあ、たまに使いますね。消せない覚醒無効回復しながら76リーダーでチーム HP 盛るみたいなことをたまにします。はい。続いて、イルミナの、はい、もう一個の携帯ですね。はい。同じくチーム HP いっぱい持ち、76リーダーです。同じです、使い方は。はい。で、続いてです。はい。もう一個イルミナいるわ。はい。こちら、回復泥鏡をたくさん持ち、ちょっと軽くもあって、血内覚醒無効を回復する。7ターンでちょっと重めですけどね。やっぱり76リーダーですと、76枠ですね。血で盛りながら、回復力盛りながらってキャラクターですね。で、武器です。スノードーム。こちら、マインド回復泥鏡に、光泥鏡、火泥鏡、指3秒。血内覚醒無効を回復しますよ。はい。ってことで、続いて、メリディスです。はい。メリディスはね、新しく携帯入ってますね。はい。まあ、これ強いんですけど、メリディス。あ、待って、このメリディスって普通のメリディスじゃない？普通のメリディスですね。なぜかここにまた入ってきました。普通のメリディスです、これ。2ターンのスキルで、指とサブのエンハンス2倍。で、ランダムでルーレット生成です。光を告げしてダメージを半減26倍4コンボ加算。光属性にバインドを付与ですね。はい。さあ、ってキャラクターでございます。まあ、たまにルーレット枠で使ってますね。マーベルのルーレット枠でメリディスも全然ありですよ。アグリゲート、プロフェッサー X、天使の悪魔、メリディスですね。まあ、そこら辺が、マーベルのルーレット枠になってます。全然メリディスもあれですね。ただまあ指ループがね、被ってるんですよね。役割ね。マーベルと。で、武器です。こちら。はい。神タイプ追加 L 字帯、雲、指にチーム回復2つですね。10ターンのスキルで1ターンの間、サブと神タイプの攻撃力が3倍。3ターンの間、ダメージを半減です。はい。さあ、続いて、懐中時計ですね。こちら、光属性追加、チーム HP3 つ、ウェイ2つ、2ターンのスキルで指とサブの攻撃力が2倍。2ターンの間、ランダムルーレット生成ですよ。はい。ってことです。さあ、続いて、メリディス。こちら。はい。何ですか？あれですね。究極進化ですね。こちら、18ターンのスキルでダメージ無効しながら、指 1.5 倍になりながら、スキルが進化。で、光4つ消しで、激減26倍、高低値ダメージ。ドロップ消した時、回復力が15倍、HP を回復ですね。はい。さあ、で、スキル進化後、こちらのやつですね。4ターンのスキルで、ルーレット生成、ルーレットループ、指 1.5 倍、ループ、全ドロップ強化です。はい。ということで、ルーレットループのキャラクターでございました。さあ、続いて、サクヤでございます。はい。昨夜は軽く飛ばして武器だけ見ましょうか。はい。指2秒、お邪魔2つ、毒完全耐性3色。うん。20% グラビティ持ってますよ。はい。です。続いてファガンですね。ファガンも武器だけで良さそうですね。はい。武器こちら、バインド封印2つ、指3色にマシンキラーですね。となっております。20% グラビティを持ってますね。はい。ということで、光属性終わりまして、闇属性です。闇属性ってそんないっぱいいるんかな？はい。いないですね。はい。グリーダです。グリーダは、まあ、属性変化ですね。はい。光属性に敵を変えますよっていうキャラクターです。はい。で、武器がこちら。ウェイ、十字、チーム HP2 つ、泥鏡4つですよって感じになっております。そして、はい、こちらでございますね。最後に新キャラを軽く見て終わりましょう。まあ、一回目ね、一度昨日動画にしてるんで、まあ、軽く見ます。まず、アルジですね。新しい新サイリアキャラです。小学生がスキブ4色に L 字2つ。スキブ4つ封印弓に、冬に4色4つがドブレですね。5ターンのスキルで5ターンの間ルーレットループです。そして指 1.5 倍6解除して、ルーレット、5色ルーレットですね。回復以外のルーレットを作ります。で、これリーダースキルがですね、4色同時攻撃で 77% 軽減。で、3コンボ加算光ドロップ消すたび 5.5 倍です。で、はい、固定1ダメージね。すごい使いづらさはあるんですけど、ただですね、光ドロップ消すたび 5.5 倍、これはかなり強いかなと思います。使ってみたらめっちゃ強いパターンありますね、これ。はい。マジで使用感によってだいぶ評価変わってくるキャラクターかなと思っております。リーダースキル、今のところ評価不能です。この 5.5 倍がですね、まあ、めっちゃ強い可能性ありますね。はい。って感じです。はい。続いてこちら、武器ですね。はい。4色にチーム HP に泥鏡2個ずつ光と木、あとは1個ずつ火、水、闇とあります。3ターン遅延、覚醒無効回復、6解除、5色陣ですね。はい。まあ、ハロウィンパイモンだったりとか、あとは、まあ、アレキサンダーとかと同じような感じですね。GMHP 泥鏡武器でございます。あれば使えますね。他色で使えます。はい。
続いてもう一個の武器ですね。雲帯指に秒ガドブレ武器ですね。はい、まあ、ガドブレ武器をつけることがあんまないんで需要は少なめですね。はい、で5ターンのスキルでルーレットと指 1.5 倍と6回以上食人です。続いてメリです。はい、これ強いんですよね。光版の黒飛びですね。はい、まずスキル3つ持っていて28ターン変身、2ターン変身としながら変身します。変身後こちらですね。はい、まずスキル見てください。3ターンのスキルで無効貫通しながら6解除して非光回復を4個ずつ生成、そして上限解放50億ですね。手属性副属性で100億出せます。で火力覚醒もね、浮遊樹脂2つ上6個で火力高いので 上限解放はね余裕でできますよと。そしてリーダースキルですね。光四つ消しでダメージを 78% 軽減、40倍倍率高いですね。で非四つ消しで3コマ加算固定値ダメージでございます。はい、まあ強いですよね。ただなぜか火と光で分かれてるのに火力と軽減が一緒で、でコンボ加算と固定ダメージが分かれてるってことで、まあ、これ火力とね軽減ちょっと分けて欲しかったな感はありますね。あとメリディス交換できないんですけど3体ループのキャラクターなんで、まあ、高級パーティーになりますね。当たったらラッキー、ちょっと編成組んで遊びましょうってキャラクターでございます。はい、まあ、あとはカリンドラゴンみたいな感じで1体採用して無交換通枠で使うなんてこともできるんですけど、光の無効貫通枠はね、マーベル&マーベルとかですね、マジで競合がいるので、なかなかね、ちょっと採用しづらい感じもしますね。はい。持ってない方はありだと思います。無効貫通枠ね。はい。光の無効貫通枠はもうマーベル&マーベルとか、あとは究極デートがね、いますので、結構競合が多いですね。はい。続いて武器です。こちらです。回復泥鏡に悪魔キラー、体力キラー、指。18ターンのスキルで3ターン変身と6回以上3色陣です。はい。続いて。あ、終わりですね。これでさっき見た新キャラの、あの新形態ですね。で、つながるので、これでおしまいでございます。結構いいキャラいましたね。闇セリカだったりとか、あとはキメノアだったりとかね。あの、クリスマスメノアね。はい。あとはまあ、既存キャラ、新キャラ。既存進化の新形態とか、まあ、既存キャラ、新キャラ、強かったですね。はい。ということで以上でございます。よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いいたします。そしてね、よかったらですね、感想コメント等もね、コメント書いてくれると嬉しいです。ということで、じゃあねー、バイバーイ。